日本への入国に関して外務省とか厚生労働省、そういったところにも電話をしてみました。ちょっと私も驚いてしまいまして、入国管理官が目視で確認しているわけじゃないんですか？そのように聞くと、こんにちは、人生に楽しい旅を、住明です。今回は先日日本への入国制限が強化された、そういった話をさせていただいたんですが、その時にいくつかご質問をいただきました。今後緊急事態宣言が明けたら強化された入国制限は解除されるのか、また現在日本に入国の際にはスマホのアプリをインストールする必要があるんですが、スマホを持っていない場合は入国ができるのか、そういったご質問をいくつかいただきました。そのことについていくつかリサーチをして、また外務省とか厚生労働省、そういったところにも電話をしてみました。そして返答をもらいました。そのことについて今回はお伝えをさせていただきます。海外に渡航する場合は日本に帰ってくるとき、その時の入国条件も大切になってくると思いますので、ぜひ最後まで見てご確認いただければと思います。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報をいろいろとお伝えさせていただいています。刻々と移り変わりゆく海外渡航情報、そういったものも追いかけていきまして、最新の情報を皆さんにお伝えしておりますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それでは一つずつ見ていきたいと思います。まず最初は3月11日毎日新聞からの記事なんですが、入国制限がさらに強化された、そういった話になります。入国者数上限は1日2000人、変異株流入阻止へ政府方針、そういった記事になります。日本政府は海外から飛行機で日本に入国する人数の上限を1日2000人に抑えるというような、そういった方針を発表しました。またこちらは3月10日 FNN の記事なんですが、こちらでは日本への入国に関して航空便1便に対して100人以内にすること、そういったことを国土交通省が航空会社に要請をしたと書かれてあります。ただ現時点では要請したという段階ですので、今もうすでにこの規制が実施されているかどうかはわからないんですが、そのような形になっていくようです。またこの人数制限に関してなんですが、水際対策の状況次第で変動していく、そのようにも話しているということです。これら以外にも3月5日に日本入国に対しての規制、そういったものが強化をされました。そちらに関しましてはこちらの動画で詳しく解説しておりますので、そちらご確認いただければと思います。また今後の日本への入国の規制に関してなんですが、経済産業省のホームページでこのような記述を見つけました。こちらの新着情報のところに書かれてあるんですが、当分の間、すべての国、地域から入国する場合は、出国前72時間以内の検査証明の提出、空港での検査などが求められます。そのように書かれてあります。この72時間以内の検査証明が必要というのは、3月5日に日本への入国を強化する、そういったことを政府が発表した際に、その中に含まれていた規制強化項目の一つであるんですが、それに関して当分の間というような、そのような表現が使われております。ですのでこの記述を見る限りでは、まだしばらくは日本に入国する際の厳しい規制、それは続きそうな、そういった予感がします。また今後は外国人たちの日本への入国、そういったものは再開されていくのだろうか、そのような質問もいただきましたので、私の個人的見解になりますが、そのことについてお話しさせていただきます。まずはこちらを見ていただきたいと思います。日本経済新聞からなんですが、五輪関係者の入国制限を先行緩和、そのような記事になります。ここに書かれておりますのが、政府は緊急事態宣言の全面解除後、東京五輪パラリンピックに参加する外国人の入国を許可する方針だ。新型コロナウイルスの感染拡大で外国人の新規入国は原則停止している。大会関係者の入国を例外的に認め、今年のオリンピック開催への環境整備を急ぐ、そのように書かれてあります。ですので多分なんですが、緊急事態宣言が解除された後なんですが、スポーツ関係の人たち、オリンピック関係者、サッカー選手たち、野球選手たち、そういった人たちからまずは入国が許可されるような気がします。それに続いて私が思いますのが、こちらのページを見ていただきたいんですが、ビジネストラックとレジデンストラックというものがあります。このビジネストラックというのは主に短期出張者が使えて日本に入国できる、そういったものになります。またレジデンストラックに関しては主に駐在員の派遣とか交代、長期滞在者用、そういったことで日本に入国できる、そのために設けられているのがレジデンストラックというものになります。現在このビジネストラックとレジデンストラック、この協定を結んでいる国々があります。こちら見ていただきたいんですが、レジデンストラックに関しましてはタイ、
ベトナム、マレーシア、カンボジア、ラオス、ミャンマー、台湾、シンガポール、ブルネイ、韓国、中国、そういったところとレジデンストラック協定を結んでいて、互いに行き来ができる、そのようなことをやっておりました。また、ビジネストラックに関しましては、シンガポール、韓国、ベトナム、中国、この4カ国と協定を結んでいる状態であります。最初、日本政府が外国人の入国に関してその受け入れを一時停止すると発表した時なんですが、その時はまだこのレジデンストラックやビジネストラックの国々、この国々に関しては日本への入国を許されている状態でありました。しかし日本政府は方針を変えて、このビジネストラックとレジデンストラック、この協定を結んでいる国々からも外国人は日本に入国できない、そのような発表をしました。そのためここにも一時停止というふうに書かれているんですが、これは現在一時停止されている状態であります。ただ緊急事態宣言が解除されると、先ほど申しましたように、まずはスポーツ選手たちの入国が許可される。その後にこのビジネストラックやレジデンストラック、こちらが再開を次第にされていくんじゃないかと私は思っています。そしてしばらくすると徐々に制限が緩和されていくのではないか、そのように私は思っております。それではですね、こういったことを踏まえた上で、しっかりとした状況を確認しようと外務省に電話をしてみました。外務省に電話をするとこのような回答でした。私どもでは分かりかねますので、厚生労働省に電話をしてください。そのような話でした。そこで念のためこの質問もしてみました。緊急事態宣言が解除された時に、今の厳しい日本への入国措置、それも解除される可能性がありますでしょうか。そのような質問もしたんですが、それに関しても分かりかねますのでということで、厚生労働省に聞いてください。そのような話でございました。そこで厚生労働省に電話をしてみました。厚生労働省でもやはり詳しいことはわからないということで、厚生労働省の中でも検疫の方に連絡をしてほしい、そのように言われました。そこで私は同じような質問をしてみました。今緊急事態宣言ということで、厳しい日本への入国措置、そういったものが取られていると思います。この宣言が明けましたら、いくつかの規制、こういったものは緩和されていくと思いますでしょうか。そのような話をしました。そうしますと、厚生労働省の方はそうは思いませんというような、そういった回答でございました。しばらくこの規制は続くと思います。そのように話していました。そして私は続いて厚生労働省の検疫に電話をしてみました。そして電話口に出られた方にまずはこのことを聞いてみました。もし日本人が海外に住んでいて、そして日本に帰ってこようとする場合、その時の入国に関してなんですが、日本に入国する際にはスマートフォンにアプリをインストールする、そのような決まりが今あると思います。ただスマートフォンを持ってない人もいると思います。その場合日本に入国するにはどのようにしたらいいんでしょうか。そのように聞いてみました。そうするとこのような回答でございました。現在スマートフォンにアプリをインストールするのは日本の入国条件として必須となっています。スマートフォンは用意していただく必要があります。そのような回答でした。ただスマートフォンを持ってない場合は用意をすることもできないと思うんですが、そのように質問をすると、その場合はスマートフォンは借りてほしい、そのように言われました。そこでスマートフォンを借りるということは、日本の到着した空港、成田とか羽田とかそういったところで借りる必要があると思うんですが、入国ゲートをくぐる前、その前にスマートフォンを借りれるようなところがあるんでしょうか。そのように聞いてみました。そうしますと、そのような空港もありますので、そのことに関しては各空港にご確認ください。スマートフォンに関しましては用意していただく必要がありますので、借りていただく必要がございます。ですので、日本入国の際に空港でスマートフォンを借りていただく、もしくは事前にネットで予約をしておいていただく、そのような必要があります。そのような回答でした。そこでですね、私はちょっとわからなくなりましたので、もう一度質問をしてみました。ネットでスマートフォンを借りる予約をしておく、そして到着時にそのスマートフォンを手に入れる、そういった場合であれば、入国ゲートをくぐった後にそういった場所があって、そこで借りれるということが往々にしてあると思うんですが、それでも大丈夫なんでしょうか。そう聞くと、それでも大丈夫ですというような回答が返ってきました。であれば、入国ゲートをくぐった後にスマートフォンを手に入れる、それが認められるということは、入国管理官の人たちは日本に入国したその人がスマートフォンを実際に借りて、そしてアプリをインストールしたかどうかで確認できないですよね。そのように質問をしました。そうしますとこのような回答でした。今はその状態です。確認はしておりません。ちょっと私も驚いてしまいまして、入国管理官がきちんとスマホを持っているかどうか、しかもアプリをインストールしたかどうか、それを目視で確認しているわけじゃないんですか。そのように聞くと、そういったことはしておりませんと言われました。
ただ今後は確認するようになる可能性がありますということでした。その場合なんですが、入国ゲートの前にスマートフォンを借りる場所がないと入国ができないということになりますよねと質問しましたら、スマートフォンを必ず確認する、そういったことになった場合は、入国ゲートの前にスマートフォンをレンタルする、そういったブースが設置されると思います。そういうふうに言われました。ですので、スマートフォンは現在日本に入国する際には必須になってくるようです。ガラケーしかないというようなそういった話もいただいたんですが、残念なことに今のところガラケーでは入国できない。入国した際にスマートフォンを空港で借りる、その必要があるようです。またですね、この厚生労働省の検疫の方にも緊急事態宣言が解除されたら今の厳しいいくつかの規制、こういったものは緩和されていくと思いますでしょうか。そのような話をしました。そうすると同じようにそうは思いません。この規制はしばらく続くと思います。そのような回答が返ってきました。ですので、例えば2週間の隔離であるとか、現地を出る72時間以内に PCR 検査を受けて陰性証明書を取得しなければならないとか、入国の際にスマートフォンに位置情報のアプリをインストールしなければならないとか、その他にもいろいろありますが、しばらく続くと考えた方が良さそうです。ただやはり現在日本もこのような状況ですので、今のうちだけ我慢して日本の新規感染者数を少なくして、そしてある程度少なくなったら海外にもだんだん行きやすくなるような、そういった予兆もありますし、日本への入国制限も次第に緩和されてくると思いますので、少し待つ必要があるのかなと思ったりもしました。それでは次はタイでのコロナの状況についてお伝えさせていただきます。タイでは3月13日発見された新規感染者数は78件でした。タイ国内で発見されたのは67件。残りの11件は海外から入ってきた人たちから発見をされました。なるべく低い数値を保って、そして新規感染者数がどんどん減っていってくれればなと思います。いかがでしたでしょうか。今回は日本への入国条件、そちらについて主にお伝えをさせていただきました。現在日本への入国条件、こちらは厳しいようなそういった条件になっておりまして、今後もしばらくの間はこの条件が続くと予想されます。ただある程度して日本国内での新規感染者数の数が減ってくると、この入国制限も徐々に緩和されてくると思いますので、このチャンネルでもそういった情報を追いかけて、新しい情報が発表され次第皆さんにお伝えしていきたいと思います。このチャンネルでは今後も2021年2022年の海外渡航へ向けて最新情報を発信していきます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、有益な情報を配信していこうと思いますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。いつも動画を見ていただいてありがとうございます。そしていつもいいねとかコメントをいただいてありがとうございます。動画ご視聴ありがとうございました。